もう死んじゃうから。どうも。もうすっげえ、あれがまた泣けるんだよね。仲間が見つかったか。じゃあさっきの遠距離恋愛は？え？染め上げる自分たちだけは絶対にだ。爆撃ミサイルカブンカブン。俺はまた凛のためにギターを弾いている。マスカドならいいんだけど、あそこ生活指導かな。それがね、だな。どうやら生活リズムぐちゃぐちゃで、俺たちそこまで最低じゃないと思うんだけど。違います。優秀なベって彫刻の方は捨てられてしまったというか。決まり、やっぱベースは変態に限るね。みんな、この時間が冗談じゃないよ。俺は打たなきゃパスだ。それなら諦めるけど。赤いキャブンキャブンキャブン。なあ、あいつとは小中高ずっと一緒だったからさ、なんかへこんでると目覚め悪いんだよ。なんとかする。教えてやるよ。どうだ。ねえ、店長がフェスのバイトの話を持ってきたのは一度目と同じ夏休みも半分過ぎた頃だった篠原君と何かあった？もう喉カラッカラ。よかった。一度。篠原くん。多分ってなんだよ。なあ、リン、二度目の夏だ。それは絶対に口にしてはいけない言葉、伝えてはいけない気持ち。でもリン、お前のことが好きだよ。バンドやろう。